皆さんこんにちは。フットボール天国へようこそ。今日もフットボールトピックを深掘りしていきましょう。さて今日のテーマは今 J リーグで最も熱い注目を集めているチームガンバ大阪です。2026シーズン新しく就任したイエンス・ビッシング監督の下でチームが劇的に変わったと話題ですよね。そうなんです。まさに静かなる革命と呼ぶにふさわしい変化が起きています。今日はこの38歳のドイツ人指揮官、その正体に迫ります。フットボール天国。ビッシング監督のこれまでの経歴。まずはビッシング監督ご自身について教えてください。38歳って監督としてはかなり若いですよね。彼は欧州の最先端理論を若くして吸収したラップトップ型指導者の代表格なんです。ラップトップ型、かっこいい響きですね。でもどういう意味なんですか？ラップトップ型の監督とは、現役時代のトップレベルの選手経験を持たず、ノートパソコン等を用いたデータ分析や最新の理論的戦術を駆使する若手指導者を指す言葉です。代表格としてユリアン・ナーゲルスマン監督やヨアヒム・レーゴ監督の名前が挙がります。実は彼、もともとは期待されたプロ選手だったんですよ。シャルケ04のアカデミーで育ち、ボルシア MLG などで左サイドバックとしてプレーしていました。でも度重なる足首の怪我で2014年に26歳の若さで現役引退を余儀なくされたんです。26歳で？それは辛い挫折ですね。これは現地の記事です。この写真は現役当時のビッシング監督？若い。フェルナンド・トーレスみたい。記事を翻訳してみます。負傷したウィッシングがキャリアを終えるデュースブルク3部リーグの MSB デュースブルクのディフェンダーイエンス・ウィッシング選手は足首の重傷のため現役選手としてのキャリアを終えなければならなくなった。26歳の彼は2013年夏に2部リーグの SC パーダーボルンからゼブラスに移籍したが、負傷のため一度も出場しなかった。イエンスのことは大変残念に思います。彼は素晴らしい選手で、ぜひとも私たちのチームでプレーしてもらいたかった選手ですと MSV のスポーツディレクターイボ・グルリッチ氏は述べた。怪我にもかかわらずイエンスはこの6ヶ月間チームの一員として常にチームのために全力を尽くしてくれました。彼の今後の活躍を心から願っています。彼がここに戻ってくることをいつでも歓迎します。ウィッシングはボルシア・メンヘングラッドバッハでブンデスリーガ3試合、パーダーボルンでブンデスリーガ2部の試合11試合に出場した。またプロイセン・ミュンスターとボルシア・メンヘングラッドバッハ2でレギオナルリーガ西地区でも59試合に出場したと、最後にウィッシング選手のプロキャリアを記してこの記事は終わっている。記事からはウィッシング選手がいかに惜しまれて現役を引退したかが伝わってきます。無念ですね。でも彼はそこで止まりませんでした。次の記事です。 FC ギーベンベック元プロイセン選手のイエンス・ウィッシングが再びサッカーを楽しんでいる。ボールのないゲーム。元プロサッカー選手のイエンス・ウィッシングはわずか25歳で現役生活を終えた。現在26歳になった彼は FC ギーベンベックのアシスタントコーチとしてサッカーへの情熱を再発見した。コーチとして再び立ち上がったわけですね。バイタリティがすごい。以降の経歴はこの表の通りです。こうしてみると早めに引退したおかげでさまざまなチームでコーチとして経験を積む時間ができたという選手としての早めの引退をポジティブに捉えることができたとも言えます。ベンフィカではリーグ優勝やチャンピオンズリーグベスト8進出にも貢献しているんですよ。着実に指導者としてジャンプアップしてますしね。で、監督としてはどんな戦術を好む監督なんですか？本人や試合を見た多くの人々がゲーゲンプレスと語っていますね。ゲーゲンプレスですか？確かボールを奪われた直後に相手が攻撃の体勢を整える前に前線から激しいプレスをかけてボールを即座に奪い返すカウンタープレス戦術ですね。ドイツ語のゲーゲン、反対、対抗とプレスを組み合わせた言葉で、主にユルゲン・クロップ監督がドルトムントやリバプールで確立したことで有名とか。その通りですが、彼の経歴を調べるとその説明とは少しだけ違ってきます。ちょっとだけ違うんですか？
ビッシング監督が強く影響を受けているのは PSV ベンフィカで指揮を執ったロジャー・シュミット監督です。そのシュミット監督の師匠ともいえるのが、サッカー界のレッドブルグループをサッカー界の強豪へ育て上げた戦術レシピの考案者、ラルフ・ラングニック監督です。レッドブルグループを強くした監督ですか？ユルゲン・クロップとともにゲーゲンプレッシングの生みの親と言われています。すごい監督ですね。ラングニック本人は自身の極端に激しいプレッシング戦術をエクストリームプレッシングと呼んでいます。ということは、ビッシング監督のプレス戦術はクロップ監督のゲーゲンプレスと呼ぶより、ラングニック監督のエクストリームプレッシングと呼ぶのが正しいということですか？細かい話ですが、流派的に説明するのであればそう呼ぶのが正しいです。ビッシング監督が直接クロップ監督との関わりはないはずです。リスペクトというか、一定の影響は受けていそうですけどね。過去動画でラングニック監督というかレッドブルグループについて説明している動画があります。それを見ればビッシング監督も関わったレッドブルグループと彼の戦術の根幹についてさらに知ることができるかも。見事なダイレクトマーケティング。俺じゃなきゃ見逃してるね。でも活躍は主に欧州を中心としていて、 J リーグとは縁もゆかりもないこの監督をガンバ大阪はどうやって招聘したんですか？今、縁もゆかりもないと言いました。ええ、この経歴で J リーグに関わる要因が見つからないのですが、日本代表の堂安律選手を PSV 時代に指導したことがあるそうですか？ J リーグインターナショナルの欧州拠点 J リーグユーロップと英国データコンサルティング会社20ファーストグループに依頼し、データベースに基づいて数千人からピックアップ。 J リーグユーロップから推薦された数人のうちの一人がビッシング監督だったそうです。ガンバ大阪の水谷社長は、ガンバ大阪は今こういう環境にある、こういうサッカーをしていきたいなどたくさんの条件を出した。 J リーグヨーロッパも実はデータベースを構築していて、そのデータをもとに推薦されて何人かとお会いした。クラブの分析を映像でして彼らはプレゼンしてくれる。その中でイエンス監督から受けたプレゼンはガンバをすごく的確に評価していて、こういう風にしたらいいと話をもらった。真摯な姿勢でサッカーに向き合う姿を見て彼と仕事がしたいと思ったと語っています。選手の移籍サポートや人的ネットワークの構築、技術面のノウハウなどグローバルな視点で幅広く向上させる目的で、昨年から活動が始まったばかりの J リーグユーロップを早速活用するなんて、ガンバ大阪チャレンジャーですね。他にも例えば2025年の J リーグ海外指導者招聘プロジェクトでグローバルフットボールアドバイザーに就任したのがロジャー・シュミット氏だったりします。あれ、さっき見た気が。全く縁もゆかりもないわけでもなかったりします。さて、この動画ではガンバ大阪の新監督イエンス・ビッシング監督の経歴、戦術の根幹、招聘内容について語ってきました。とりあえずここまでで一区切り。次回の動画では実際にどうだったのか、現時点における結果と2025年のコヤトス監督と2026年ビッシング監督の違いについて解説したいと思います。ここまでのご視聴ありがとうございました。この動画が面白いと思った方はチャンネル登録と高評価ぜひお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。We're strong precisely because we know defeat 90 minutes of resolve carved into the pitch full far from the first set. No hesitation, turn booze and cheers into fuel. Let the city's pride speak to our feet. Scream Gamba.